インジンゲンは、ドイツ連邦共和国バイエルン州、ミッテル・フランケンのアンスバッハ軍に属す、町村で、ローテンブルク・オプデアタウバー行政共同体の一員。インジンゲンは、フランケン平衛自然公園内に位置している。この町は、公式には9つの地区からなる。このうち小集落や、孤立農場などを除く集落を以下に列記する。インジンゲンは、 帝国直轄のローテンブルクに属した。一部は、プロシアのアンスバッハ公領の大官所が管理した。1803年の帝国代表者会議主要、決議以降は、バイエルンに属した。1818 18年の自治体例により現在の、自治体となった。向かって左上から右下に斜めに二分割。左下は、銀と青の横帯三回反復。 右上は、金字に斜めに置かれた赤いザリガニ。イン人ン,ンは、ロマンティック・フランケン観光連盟に加盟している。イン人ン,ンは、アウトバーンへ7号線近くに位置している。上記の文献は、ドイツ語版の文献として挙げられていたものであり、日本語版作成に際して、直接参照してはおりません。ありがとうございます。